づいてなかったうちのチンゲン菜ね、これいつも言ってるけど味濃いよ。それは私がスパルタに育ててるからだ。うまいよマジで。餅史上ナンバーワンやなこれ。ナンバーワンだね。うん、大根おろし餅とかもさ、美味しいなと思ってたけどさ。つきたての餅で取れたての葉っぱで、これうまいわ。うまい。これはうまい。本当にうまい。めっちゃ豪華だね。今年ほんまに大根よくできた。毎年大根はうまくいってる。毎年言ってる。よくなかったことほとんどない。
言葉になります。大事に食べるね。大事に食べる。初めてだから。美味しいね。あ、感動もひとしお。これお好み焼きだわ。お好み焼きをギュッてして。詰まってる。酢の物大好きこれ。チンゲン菜が本当に味が濃くてさ。うん。
今これすごい大根の味感じるね。うん。めっちゃうまくないこでも明日以降がまた楽しみだな。こんなもんじゃないよ。れ。これはこれでうまい。うちの大根はこんなもんじゃない。どくさ。いや、わからんから。思ったよりでかくなっちゃったよ。いやちょうどいいよ。ちょうどいい。なんかすごく美味しい。おお、重量感ある。これ美味しい。美味しいよ。といってもやっぱ餅が一番うまいな。餅の破壊力だよね。餅はすごい。小麦はちょっと反則だねこれ。そうでしょ。うますぎる。私好きだから濃いめにしてるじゃない。なんかね、味が濃くていいね、これやっぱね。うまいわ。評判のものですよ。人気だよね。人気。